はい、では今井様による仮面ライダー変身アプリの簡単な作り方お願いいたします。はい、ではいきなり一番になってしまったんですが、仮面ライダー変身アプリの簡単な作り方をご紹介させていただきます。はい、の前に簡単に自己紹介させていただきます。はい、私は電気通信大学情報理工学部2年、今井健太と申します。ツイッターでは略談というアカウントで、ツイートしていますので、フォローの方よろしくお願いします。はい、最近の関心事ですが、Android や iOS は、まあ、もちろんとしてトップコーダーや ICPC など、競技プログラミングですね、最近は、そちらにハマってます。開発はあんましてないで競技プログラミングばっかしてます。はい、詳しくはウェブでということで、へんてこ07でググってもらえれば、いくらか出てくると思います。はい、突然ですが私は仮面ライダーが好きです。ただし平成に限ります。平成までなのでは、いつでもどこでも変身したい。はい、そう考えてます。いつも、はい、でも変身ベルト持ち歩くのはちょっと、そんなあなたに朗報です。アンドロイドでいつでもどこでも変身できるんです。素晴らしい。はい、ということで開発済み変身アプリとして、仮面ライダーオーズ変身アプリというのを開発しました。12代目平成ライダーです。GitHub にてソースコード公開中です。YouTube や、ニコニコ動画などですねに、動作動画配信中なので、ご覧ください。こんな感じでスクリーンショットを貼ってみました。こんな感じで、はい、配信中です。変身アプリ2として、仮面ライダー電話変身アプリというものを開発しました。8代目平成ライダーです。近日このアプリについては近日に NFC で変身実装を予定しております。電話をしている人は分かると思うんですけど、そのまま変身します。はい、基本的に2つの変身ポーズで変身できます。加速度センサーを追ってですね。はい、ここからやっと本題です。仮面ライダー変身アプリの簡単な作り方、2分ぶりに2度目として、はい、ここから始めさせていただきます。まず手始め、 GitHub より OZ のソースコードを落としてこよう。この URL ですね。はい、落としてきてください。そして次に素材を集めましょう。変身用の画像など、はい、ここが一番大変です。そして、OZ セット .java を参考にライダーの設定を記述しましょう。別に参考にしなくてもいいです。そこら辺はこういう自分の勝手で。そして端末を振って変身だ。これで君も仮面ライダーということで、はい、とまあこんな具合に簡単に変身できます。で少し説明すると、メインアクティビティでは加速度センサーのローパスフィルターとハイパスフィルターで、端末を振ったか振ってないかを検出しています。oz.setjava に各ライダーの設定を対比されて簡単に変身できるようにしております。でソースコード読めばここにいる人なら多分できるんじゃないかなという感じです。汚い書き方してるんでちょっと読みづらいかもしれません。ぶっちゃけ素材集めで 80% 完成をしております。あとはまあ頑張れば何でもできるようになると思います。最後に仮面ライダー変身アプリ、YouTube で検索するといっぱい出てくると思うんですけど、その中でも変身ポーズで変身できる唯一のアプリとなっていると思っております。これは他のアプリとかだとボタンで押して変身とかそれだけなので、それじゃつまんないなという感じで実際に変身ポーズで変身できるようにしました。はい、これを機会に仮面ライダーが増えてくれると嬉しいです。はい、ちなみに来年の就活まで、よろしくお願いします。はい、これで終わりです。はい、ありがとうございました。ありがとうございました。時間はちょうどだった、ちょうどだったようですね。素晴らしいです。